はい、ちょっと止まってしまいましたけれども、ここまで帰ったところからもやってみます。まあ、色彩としてはまあ悪くはないんじゃないでしょうか。合ってますかね、髪と服の色は。まあ、妖精なのであんまりこういろんなのがこうくちゃくちゃくっついたような、いろんな、味がくっついてるデザインというものは、ちょっと似合わないというよりは、イメージとして妖精というのはそういうイメージではないということですね。とてもナチュラルな服装な感じなイメージがあります、妖精には。でこれ色っていうのがですね、この肌の色というもの、これに関してはこれは色鉛筆を使います。色鉛筆を使います。まあ、普通によくある、色鉛筆を持ってきてもらって使ってやります。で普通に肌を塗っていきます。これはもうで、これ色を塗る際にですね、このペン入れをした線の上にはあまり塗らないようにするというのが重要になってくるかなと思います。というのは、そのペン入れをしたところの部分の上に塗ると、そのペン入れをした部分というのがちょっとだけこうくすんでしまう。なので、ちょっと統一感がですね、そこのちょっと損なわれてしまうので、なるべくペン入れをしたその線の上は塗らないようにするっていうのが必要になってくるかもしれないですね。まあでもそういうのはあんまり気にしない人も全然いますので、別にどうってことないと思いますけれども、なんならもう一回入れ直せばいいので。こうやって塗っていって、まあ、描いてる最中にまたちょっと線を足したいなと思ったりとか出てくると思うので、それもまあ描いてる中でなんとなくこう見出していく感じですね。まあ、ポージングですとかそういったものっていうのを描いてる最中にこう変えたいなっていう風になってくるのはちょっと無理ですけどね。もうすでにこうできたところの対象を足すとか、そういうのを書いてる最中に結構湧くんですよね。ただ今話したそのポージング変えたいなとか、ちょっと表情変えたいなっていうのも結構普通にあります。あれ、なんかポージング変えたいなっていうふうに思ったりすることがよくありますね。ただもうペンを入れちゃってるので、それはもうちょっとできないっていう。でも書き終わった後に、実は本当は途中でこういうポージングに変えておきたかったみたいなことがあったりしますね。これはまあ、色鉛筆なんで全然難しくないと思いますので、これまでざっと全体に色さえつけばいいぐらいのイメージでやっています。でこの段階でちょっと線を足したいですね。
で、アリーニの靴ですよね。この靴がまた、重要になってくると思うんですけれども、靴はですね、アリーニちゃんの靴ね、何色がいいかなっていうふうに思ったんですけども、これはちょっとあの、赤い靴とかいいかなと思ったんですけど、赤い靴だとあまりにも女の子すぎちゃうので水色にしようと思います。この色彩感としては合ってると思いますけど、ね、イメージでこうガラスの靴みたいな感じに見えればいいかなっていう。足元のここの辺っていうのはちょっとあまり色ってつけたくないので、ちょっと、後に描いていきたいと思います。で、まあ、姿勢としてはこんな感じですね。まあ悪くないでしょうか。で、そしたら瞳ですね。アニーネの瞳、瞳をちょっと色を塗りたいと思うんですけれども、アニーネの瞳は、赤か黄色かと思ってるんですよ。ちょ、なんだこれ、変なのついてる。で、まぁ、あ、ちょっと、ちょっとまずですね、ちょっと黄色、ちょっとよりオレンジですね。ちょっとオレンジにしてみました。で、周りの色がちょっと濃いめの方がいいんですけれども、全部を塗りすぎずに、ちょっと、こんな感じでどうでしょうか。まあ、瞳に色を塗るだけでもちょっと雰囲気がね、だいぶ変わるんじゃないですかね。んで、あれ、これだ。続いてですね、肌ですね、肌にちょっと影を作っていきたいですね。まあ、こういった髪の毛のこのところに影を作って、髪の毛があるとそこの下の部分の肌っていうのは影ができると思うんですけども、そういったところの色をちょっと入れていきます。これはもうちょっと濃いめの肌色のコピックになります。そういった影の部分ですね、ちょっと
ういったものもちょっと風入れてみたりすると、よりこうリアリティが出てきますね。こっちのが、だいぶこのように色をこう足していきます。わかりますかね。こうすることによって表情がさらに豊かになるのではないでしょうか。影になる部分っていうのはもう徹底的に全部影をつけていきます。この辺もなんとなくですね、なんとなくの自分の感覚ですね。人それぞれなんとなくやっぱ違うんですよね。細かくこう分けるとどう色をどうどんな感じでこれに影をつけていくかっていうのが多分それぞれ皆さん違うんですよね。その絵を見た時にどの辺まで色この影をつけるかっていうのも多分違うと思うんですけれども、まあ、これで、まあ、そんな感じですね。この、こういう足のところも色をつけていきます。こうですね。感じで色がつきました。すると今度はこの、今度は灰色を使ってですね、こういったところの色をつけていないところの影を作っていきます。これは灰色ですね。こういうところの質感とかをこういう色に任せたりするとなんとなくこうリアルになるんじゃないでしょうかですね。で後ろの羽はちょっと色つけたいんで、この後ろっていうのはですね、ちょっとこの薄めの緑、黄緑でですね、ちょっとやっていきたいと思います。
精ならではと言いますか、ちょっとこうキラキラした感じですね。なんかこう光を帯びてるようなイメージというのをこうなんとなく私の中ではイメージがあるので、こういう羽などにちょっと色をつけることによってこう多少違うんじゃないかなと思います。こんな感じですね。そしたらちょっともう少し、ペンをですね強めにしてですね、もっと輪郭をはっきりさせていきたいと思います。すごく細いですね、ペンで今描いてたんですけれども、ちょっと太めにしてですね、もう少しはっきりさせたいと思います。細めなところですね、太く描くことによってですね、もう少しそれこそアニメな感じになるんですね。じゃもう少し何ですかね、いわゆるこっち、こういう風にすると油絵っぽくなるという風に言うと分かりやすいんですかね。水彩画っぽいところがこういうのを強くすることによって油絵っぽくなるという、油絵と水彩絵の違いみたいな感じですね。何が言いたいかちょっと分かんないかもしれないですけど、こっちの方がもっとはっきりと濃い感じができます。この動画撮影なんかはちょっとうってつけないんじゃないでしょうか。筆先が太く濃い方がよりこうはっきりと見やすいですね。多分どうでしょうか。でこの縁というものをですね太く描くっていうのは昔から僕はよくこういう特に、イラスト的なものを描くときはですねよくやる手法ですね。この辺はもうそこまで時間をかけずにサクッとこうできるんじゃないでしょうかね。こう最初に下書きでイマジネーションをこうバランスを整える最初の時とはちょっと違ってサクッとできるんじゃないでしょうか。でまああと他にもちょっとここのところちょっとくっきりさせたいなとかそういうのを見たらそこを行っていったりとかします。そこはもう大体自分の感性ですね。あまりあちこち
こうはやりすぎない方が。色に負けちゃってたりとか変な風ににじんでたりするところっていうのはこうちょっとこういう風にして でするととてもいいかなという感じですね。この感じです。でもあとはこう色鉛筆などを使って表情などをちょっと色を足してみたりしたらどうでしょうか。まあ、ほっぺたなどっていうのを少し明るめさ